こんにちは、増田沙織です。佐賀新聞ニュースです。今週も佐賀の情報をたっぷりとお伝えします。はじめに佐賀ントスのコーナーです。トスは25日に大宮アルディージャと対戦します。大宮戦の見どころ紹介を前に前節の試合を振り返りましょう。トスは17日ホームのベストアメニティスタジアムでサンフレッチェ広島を迎えました。この試合は両チーム合わせて31本のシュートが飛び交う乱戦となりました。トスは指揮官の退席処分というアクシデントにも見舞われ3点を先行されました。その後谷口博之選手とキム・ミヌ選手が得点を決めて最後まで追いすがりましたが及ばず2対3で敗れました。広島戦についてマッシモ・フィッカデンティ監督のインタビューをご覧ください。Abbiamo fatto è stata una buona partita. Ma nice game ti viene base contro una squadra forte. Ma io i team di attemo. あの前回の裏もそうでしたし、あの裏でも勝つことはできなかったんですけれども、そういうチームでやっても圧倒的にやられるっていう負け方をしたわけじゃないですし、この間もすごくチームの状態はいいんだっていうふうに負けた上でもそういうのを示せたと思いますので。まあ、なのでもうあの先見る必要がありますので、あの試合振り返った上でもう一回あのいろいろと不満があったことについて話すというところに戻るというよりは、もう今先に申し上げた部分、チームにとって良かったというところを次に伝えるというところだけで、tutti quelli che fanno parte appunto di questo mondo cercare di migliorarsi per fare in modo che なのであの試合振り返ってもし触れるとしたら、あのもっと自分たちも勝つためにもっと磨かなきゃいけないところっていうのが課題として上がりましたし、サッカーを運営するときに選手だけじゃなくて、あの他に関わっている人間も多くいますので、まあ、サッカーに関わる人すべてがもっともっと向上して、ファンの方が本当に楽しいサッカーっていうのを提供できるように頑張りましょうっていうメッセージだけで、もうその部分はまとめて、まあ、でも、fare complimenti alla squadra comunque, estremamente di grande. あの、インタビューする機会っていうのも、あの、与えられなかったので、逆に今回のインタビューのところで、選手がすごく素晴らしいゲームっていうのを、あの、難しいシチュエーションからあそこまで試合をひっくり返すことはできなかったんですけれども、追い上げて追い上げてっていうところで、もう本当にあの、ハートのある戦い方っていうのをしてくれましたので、試合後に言えなかった分、ここで本当に選手たちにいいゲームしてくれてありがとうというようなことを伝えておきたいですね。さて、これでトスは第2ステージ勝ち点21で7位に後退しました。年間の勝ち点は38で順位は11位のままです。また22日には天皇杯の3回戦がありました。トスは J2 のセレッソ大阪を破りベスト16に駒を進めました。4回戦以降の組み合わせは後日抽選で決まります。次回の大宮戦は25日の日曜日に開催されます。さいたま市のナックファイブスタジアム大宮で午後5時キックオフです。今シーズンの大宮戦では途中出場の選手にワンチャンスをものにされ0対1で敗れました。大宮との J1 での対戦成績は2勝3分け2敗の5分のため、勝ち越しの白星を敵地でもぎ取りたいところです。ですがイエローカードの累積で豊田洋平選手とムスタファ・エルカビル選手の両フォワードが出場できません。加えて広島戦で退席処分となったマッシモ・フィッカデンティ監督もベンチ入り停止で指揮を取ることができません。終盤戦に来てチーム力の進化が問われます。さて、ここからは1週間の県内スポーツです。第95回全国高校サッカー選手権大会佐賀大会の組み合わせが16日決まりました。冬の全国大会出場をかけて37校が熱戦を繰り広げます。連覇を狙う佐賀北高校や佐賀県総合体育大会で頂点に立った佐賀東高校が優勝を狙います。他にも佐賀学園高校や龍谷高校などシード校を軸にした優勝争いが予想されます。 JA 杯佐賀新聞学童オリンピック大会テニス競技が17日、
佐賀市の佐賀県総合運動場定休場で行われました。6年生以下と4年生以下の男女の団体戦合わせて4部門が行われました。大会はシングルス2つとダブルス1つで競われました。男子6年生以下は佐賀グリーンテニスクラブ A、 女子6年生以下は木下定休塾 B が頂点に立ちました。また4年生以下では男子が木下定休塾 A、 女子はミネジュニアと七山ジュニアの混成チームが優勝しました。第54回佐賀県アマチュア野球王座決定戦大会が17日開幕しました。第1日は1回戦16試合がありました。前回王者の平松病院やノーヒットノーランを達成した呼子マーメイドなどが2回戦へ駒を進めました。続く2回戦は7回に一挙6点を取ってサヨナラ勝ちした三愛ロジスティクスなど3チームがベスト8入りしました。なお雨の影響で予定期間内に試合が消化できず大会日程が変わっています。残りの試合は24日、25日、来月1日に準決勝までが行われます。決勝戦は来月8日の午後2時から佐賀市の緑の森県営球場で行われます。第30回笠佐木杯ジュニア新体操競技会が17日と18日、佐賀市の佐賀県総合体育館でありました。男女の団体戦と個人競技がありました。このうち13チームが出場した男子団体では、佐賀県勢の神崎ジュニアクラブ A が 16.275 点を記録して4連覇を達成しました。第41回日本ハンドボールリーグの第2週が行われました。神崎市に本拠地を置くトヨタ紡織九州レッドトルネードは17日神崎中央公園体育館で琉球コラソンと対戦しました。ホーム開幕戦前の15日、トヨタ紡織九州の選手たちが佐賀新聞社を訪れました。先週リーグが開幕して初戦を終えたんですが、初戦は勝って終わることはできなかったんですけど、今週ホーム開幕戦ということで、そこの試合は必ず勝って、勢いに乗って最後は素晴らしい結果で終わりたいと思いますので、応援よろしくお願いします。我々レッドトルネードは、若返りを図りまして今年で3年目です。3シーズン目を迎えます。まだまだ上昇チームとはいきませんけども、日々選手を見てますと、初めは本当に学生のような選手が多かったんですけど、今は体も大きくなりまして非常に頼もしく感じます。リーグは全部で16試合あるんですけども、今年はホーム佐賀県で5試合開催される予定です。そこで何よりもやはり勝利を目指しに行くんですけども、私が常に選手たちに言ってるのは、とにかく最後まで全力で諦めず戦ってくれということを言っております。彼らが本気になった時、発するエネルギー、熱は非常にすごいものがあります。試合前だったり練習前に私もこうエンジンを組むんですけども、その熱によってよく潰されそうになります。そんなすごいエネルギーを皆さんもぜひ会場に足を運んで見てください。本当にポジティブな気持ちになると思います。さて、試合はトヨタ紡織九州が素早い攻めで得点を重ね、前半を13対12とリードして折り返しました。しかし後半に守備の連携が崩れて逆転を許し、24対28でホーム初戦を飾ることはできませんでした。この日はおよそ800人のファンが会場に足を運び声援を送りました。選手同士の激しい接触プレーや鋭いシュートに魅了されていました。続く19日には愛知県の大道特殊校と対戦しました。トヨタ紡織九州は前半を16対16で折り返しましたが、後半にミスが続いて勝ち越しを許し、24対32で敗れました。
ラグビーのトップリーグ第3節が10日に行われました。このうち開幕2連勝同士のヤマハ発動機とサニックスの試合が佐賀県総合運動場で行われました。この日は佐賀工業高校出身の太田尾達彦選手や山村亮選手、中園慎二選手らの活躍が光り、ヤマハ発動機が43対10でサニックスに圧勝しました。試合後の太田尾選手と山村選手のコメントをご覧ください。そうですね、なかなかトスの方ではやってたんですけど、なかなか探しの方では試合がなかったので、たくさんの、お客様の前で、試合するべきで、すごく自分の記念にもなりました。長いシーズンも続きますけど、最後は、日本一になってもらいたいと思いますので、ご支援のほどよろしくお願いします。ありがとうございます。そうですね、初めて総合グランドでね、このトップリーグ試合しましたけど、たくさんのね、知り合いや佐賀工業の後輩や関係者の人たちがね、すごい歓迎してくれたので、ホームのような雰囲気で、ね、試合できて本当に楽しかったです。そうですね、佐賀の皆さん、いつも応援ありがとうございます。今日たくさんの声援の中で、プレーできて本当に嬉しかったです。今年は初のね、ヤマハのトップリーグ優勝を目指してまた頑張りますので、これからも応援よろしくお願いします。今日はありがとうございました。またこの日は子どもたちにラグビーの楽しさを知ってもらうイベント、初めてのラグビーも開かれました。幼児や小学生およそ150人がサニックスの選手たちと一緒に遊び感覚で基本動作を体験しました。子どもたちはサニックスの選手が蹴り上げたボールをキャッチしたり、選手に突進してトライするプレーに挑戦しました。ここからは1週間の県内ニュースをお伝えします。原子力規制委員会は16日、九州電力が再稼働を目指す玄海原発3号機と4号機の審査会合を終了しました。これを受けて九州電力は、3年余りに及んだ審査での指摘事項を反映させた補正書を提出します。原子力規制委員会はこれを精査して合格証となる審査書案の作成に入り、早ければ年内にも合格する見通しとなりました。また山口芳典知事は、来月17日に開催を予定している県内の市長・町長との意見交換会で、玄海原発の再稼働について意見を聞く方向です。民進党の大串博志氏が、党の新しい執行部人事で政調会長に決まりました。佐賀県選出の大串氏は、これまで政調会長代理を務めており、今回の執行部人事で昇格した形です。大串氏は財務省出身で、衆議院の当選は4回です。民主党時代の野田佳彦政権では、首相補佐官を務めました。今回の民進党代表選では、代表に就任した蓮舫氏の推薦人になりました。さて、佐賀新聞ニュースエス、次回は30日の放送です。最後はドローンからの空撮映像です。今回は小城市襟山の棚田に咲く彼岸花をご覧ください。それではまた来週。